今回のマイタウンマイガンバは9月16日に市立吹田サッカースタジアムで行われた吹田スタジアムフェスタ2017の様子をお届けします。今年オープン2年目を迎えた市立吹田サッカースタジアム、この日スタジアムで行われたのは今回初の開催となるイベント、吹田スタジアムフェスタ2017です。これは日頃からガンバ大阪を応援しているファンや市民の皆さんへ感謝の気持ちを込めてガンバ大阪と吹田市が主催したもの。あいにくの天気の中でしたが、たくさんの来場者がスタジアムを訪れました。スタジアム内にはおよそ150のフリーマーケットがオープン、それぞれ趣向を凝らした店が並んでいました。スタジアムで行うことでこんな意見も。でもちょっとね、お天気が良くなかったけど、屋根がねあって、で、見やすかったと思うんですよ。結果的には良かったのかなと思うんですけど、はい。この日の目玉イベントの一つ、スタジアムツアー。スタジアムの特徴が聞けたり、普段入ることができない特別な場所に入ることができる人気のツアーです。参加者はまずVIPルームを見学しました。その後、選手しか入ることのできないエリアへ。まずはアウェーチームのロッカールームに潜入。その後、ホーム側のロッカールームを見学しました。部屋の形や設備の違いに参加者も大興奮。選手になったつもりで座ったり、記念写真を撮ったりと、それぞれ楽しんでいました。そして選手と同じ経路でピッチへ。この日は特別に芝生にも入ることが可能。これ本当に貴重なことなんですよ。参加者は用意したサッカーボールで憧れの選手が活躍する同じピッチの感触を確かめてみました。だいぶ広くて逆サイドまで蹴るのが難しそうだなと。ここでプロの選手がこのスパイクで立っているということで、自分もそういう選手になりたいなと思いました。ガンバの試合のスタジアム行った時で一番楽しかった。ガンバの選手がサッカーしている場所なので嬉しいです。でもなんかその立派なスタジアムでいいですね。なかなかね、そういうこういう機会ないので、すごい楽しく見させてもらいました。日も暮れると大宮アルディージャとのアウェー戦、パブリックビューイングがスタート。用意されたのは国内最大のエアースクリーン。巨大なビジョンに映される迫力の映像に会場は大盛り上がり。コール&レスポンスも決まってる。そしてキックオフ、ボールの行方をみんなで追います。大画面に映る白熱の試合に熱狂。ゴールが決まるとこの様子。訪れたファンは大満足の一日でした。